スチールってやっぱこういうの入ってるからある程度こう出して入れて出して入れてだったんで両手でずっと押し続けるのができないんですよ。これずっと押し続けれるんでストレスなく今ここまで来てちょっと感激したい今これ。もう帰ってきたもんこれ早っ。
やってみます。行っちゃって。なるほどね。入れてる時に R が増えたからっていって硬くなるっていうのがすごい少ない。から押し込んでても違和感ないよね。手に違和感がないから。これは面白いわ。白っていうのもいいですね。分かりやすい。ちょっといろんな色出して続けてきて、そろそろ色がなくなってきたっていうのもあるでもやっぱ天井内で見るってなったら白ってすごい見やすいですね。光に反射するんで。そうですね、うん、黒とかって結構探しづらいんですよ。青とか暗いとこを想定された、先端10センチ蓄光とかもしてほしいかなと思いますけどね、うん。これは面白いわ。ありがとうございます。あとあれ気になって、あれですよね、あれ縛らなくてもできるやつですよね、これ。はい、ここまあ折り返しで止めるわけなんですけど、いろんなサイズいけますもんね、これ。サイズはまあこれが届く範囲なので、用なくなってまう。谷川さん、用なしやん。首ですか私。せっかくあそこまで頑張ったのにでも多分あそこからでこういうものが出来上がってくるわけやから、ちょっとでも役に立ったんやったら。パイオニアっすね。でもこれいいですね。色3色あるんですね。そうですね、3色。例えばこのアーセンとかでも太さが違うのがあったりとかするから、その太さの違いをこの色で分かるようにできるから、そういう意味ではいいかもしれない。黄色のやつ巻いてる IV 持ってきてって言ったら、それ持ってきたら OK みたいな。確かに色でね、ケーブル分けといたら分かりやすいですもんね、誰に伝えるにしても。そうそうそう、どうしてもこう皮むくとその太さの表記ってパッケージに書いてある、それがなくなるから、自分らでこの色は何本の太さのやつ決めておけば、その色ですぐ分かるから。確かにいいかもしれない。ありがとうございます。続いては、はい、こっち、僕ちょっとインスタでこの透明なやつをちょっと最近色で見込んで色変えちゃってますけど、こっちはあれ蓄光タイプですね。で、あとまあ今までの色で4色とかね。で、今回この2色が最近出たんです。蛍光タイプとクリアタイプ。これ蓄光って光るんよね、暗いところで。あ、蓄光。で、このクリアのやつは鍋で煮込むと色が変わる。おお。この間はオレンジに青色に煮込みました。で、これソフトなんで中柔らかいのと、あとこうマグネットなんで、でワンタッチで閉まるのと開けやすいんですよ。はいはいはい。中にビスとか入れてると、こう縦に揺すると、ここのマグネットのところにちょうどビスが続いてくれて、一本ずつ出しやすい。ああ、使い勝手がいい。で、裏がクリップになってるから、はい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 、そこに肉厚やあるからステップルとか入れても破れてこないよね。なるほど。かなりこれはいいよ。パーツケースかよりは音もしないし、ガチャガチャ言うから、すごくこれは使ってて使い勝手がいいです。いろんな方に見込んでいただいて、いろんな色展開をされてるんで、当社もいろんな色出していこうかと思ってるんですけど、それがすごい人気みたいなんで、ぜひまた買っていただきましょう。オレンジ出してください。まあこういう感じのオレンジ味のがあれば、僕すぐ買うんで、よろしくお願いします。はい、そういう感じで今回ジェフコーブさんの紹介でした。ありがとうございました。ありがとうございました。ネグロスさんに遊びに来させてもらったんですけど、このボルトを締めていただければもうそれでボンド線をつながなくても電気的接続が行えてる。道路トンネルケーブル用ってことで、振動とか多いので、はい、二重落下対策をしっかりして、とりあえず面白くしたいです、電気屋を。